岩黒住子です今年82歳高田の馬場の駅のそば餃子草室というお店を弟家族と一緒に経営しております創業64年を過ぎました餃子屋さんのランキング1位になったこともあります それで DJ をしております月に一度か二度なんですが主に新宿なんですけれどもクラブでこれはまあ足掛け5年ぐらいでしょうかいいないです結婚は、うん、人生の目的じゃないと思ったしある小説読んだら 結婚とはあの性生活を伴った女中暴行みたいなもんだって主人と出会った時に私二十さん四十八中国人うちの主人にも言われました「あ,のあなたはなんか冒険がもうちょっと危ないと思うことが 好きなんでしょう「うんまあだから僕と結婚したんでしょう」まあそうだけどね」そうですね5人目の中国の方と結婚して離婚してノースチャイナで一番の美人だと言われたお父さんが趙作林お兄さんはリ氷ン、あの,あのペイトウで一度会いました。 私主人が死ぬまで何十年間彼に一生懸命尽くしたというかそれで一人になったらまあ何かいろいろやったわけです。運転免許取ることとあと絵を習いに行くこととあとムサビの通信教育あと DJ の学校に行ったんです。 もう七かな,なんか1週間に一度機械の操作とかどういうふうにしてミックスするとか音の合わせ方自分があ,あいいなと思うのはフランス系のテクノ新宿のタワーレコどいて選んで。 今あのネットでいろんなあれありますよね iTunes とかビートコートとか <music> 自転車で4時に店に着くように出かけてんですけれど、えー、と餃子屋を室に行って普通に仕事しますでもちょっとお客様にプレッシャーかけて。 今日はライブがあるので早く召し上がってください。<laughs> <laughs> 本当はあの T シャツとジーパンが好きなんですけれども。 化粧が簡単で口紅サングラスでオーケーと。 一番最初のイベントが2012年心臓が結構強い子なんでなんか勝手にこんなことやってました <laughs> そしてもうあの周りが盛り上げてくれるんで「すねあの MC が叫んで、スミラー <laughs> うちのあのおいが駆けつけてくれて一生懸命踊って。 私の年齢になるともう一度見てるか住みどころで3時になってその後好きな DJ が回してたりしたらちょっと飲んで踊ってもうちょっと踊りたいなって <music> みんな終わったらすごく良かったですよ っててね褒めてくれるんですよねでも私が年だからねそういうふうに褒めてくれるのかでも本当に私の音楽がいいのか <music> やりたいことありますあと2つチェロを続けてやりたいこととあと乗馬。っていうのは。 今のところ見つかってないんですねだから私の希望は、まあ、死ぬのはその餃子ソンで働いてる時死ぬか DJ ブースで死ぬか何にもしないで病院に行ったりするのをすごくやっ